はい、こんにちは。中学受験さくららチャンネルの竹谷直樹です。今日はね、算数基礎講座、今日から、文章題のね、次の文章題、さつめ算に行きます。今日はね、さつめ算の1回目、本当の数のさつめ算です。さあ、じゃあ早速やってみましょう。1個70円のみかんと1個110円のりんごを同じ数だけ買ったら、りんごの代金とみかんの代金の差が560円になりました。みかん、りんごをそれぞれ四角個ずつ買いました。ね、さあ、これね、まあ、もう一回ね、線分図書きながら。一番簡単な線分図ですけど、この線分図が書けないと次いけませんからね。ね、線分図書くっていうのは結構大事です。さあ、1個70円のみかん。1個70円のみかんを、ね、と1個110円のりんご。1個110円のりんごを同じ数だけ買う。ってことは、四角個買うとするとね、四角個ずつ買うとすると、みかんの方は、70円かける四角円です。ね、で、りんごの方はというと、りんごも同じ数、四角く買うわけですから、りんごの代金は110かける四角円、ね、で、当然、同じ数だけ買って、りんごの値段の方が大き、高いわけですから、りんごの方が多くなるわけです。みかんが 70× 四角円、りんごが 110× 四角円で、このりんごの代金とみかんの代金の差は560円。つまり差ですから、ここね、ここが560円。ね、差はこれだけあるわけです。これが560円。では、ね、この差はどうやってついたのかっていうと、1個のみかんと1個のりんごでは 110-70 の40円の差ができます。1個だけだったら40円の差です。そうだとすると、2個なら80円、3個なら120円の差がつきます。で、この40円ずつの差が開いて560円になったわけです。そうだとすると、何個で差がついたかというと、560÷40 の14個買ったから560円の差がついたわけです。だから、みかんもりんごもどちらも14個ずつ買ったということがわかります。ね。ちょっと見直してみるとね、70×14。ね。780円ですよ。みかんはね。りんごは 110×14。ね。14、11、14、14、1540円。りんごは1540円。ね。比べると560円の差になってるでしょ。これが基本です。ね。じゃあ、同じ問題、数字書いた問題。1本80円の鉛筆と、1本130円のボールペンを、同じ数ずつ買ったら、ボールペンの代金の方が鉛筆の代金より600円多くなりました。ボールペンも鉛筆も四角本ずつ買いましたと。ね、さあ、これも線分図書きます。1本80円の鉛筆。ね。で、そして1本150円のボールペン。ね、で、そしてそれを同じ数ずつだけ買った。さあ、どちらも四角本ずつ買うとすると、80×40
角円が鉛筆の唾液、そしてボールペンも四角個買ったから 130× 四角円がボールペンの唾液で、ボールペンの唾液のが多い、差はこれだけで、そしたら代金の差は600円だった。つまりここからここまで600円、この差の部分が600円だと。じゃあこの差の600円ってどうやって出たかというと、ボールペンは1本80円、鉛筆ボールペンは180円、鉛筆30円ですから、1本あたり 130-80 の50円ずつ差がつくわけです。1本だったら50円、2本だったら100円の差がつきます。3本買ってたら150円の差がつきます。1本につき50円ずつ差がついていって、最終的に600円の差がついた。そうだとすると 600÷50 の12本で差がついたんだと。だからボールペンも鉛筆もそれぞれ12本ずつ買ったということがわかりますね。 80×12 は960円です。そして、130円 ×12 は1560円。そうとちょうど600円の差がついていますよね。ね。これが差集め算の基本ですからね。これが考え方です。いいなと思ったらチャンネル登録お願いします。では今日はここまでにしましょう。明日は本格的な差集め算。